人生すべてが暇つぶし。これすごいっすね。はい、こんな感じですね。リアルタイムで翻訳が可能になっております。こちら元の言語は56言語。はい、ゆうすけです。冒頭からですね、ギャラクシー9プラスの翻訳機能を見てもらったりしてましたが、今日の動画はですね、もう何のジンバルもなしに GH5 を持ってですね、あのギャラクシー9、S9 プラスを見た後に原宿の裏道をこうプラプラしてる時の様子をお送りしたいと思います。結構夜だったんで、行けるのかなと思ったんですけど、まあ明るかったんで割と行けてるかなと思います。で、最後の方はちょっと写真を数点パシャパシャ撮ってみたんで、それを見ていただいてですね、コメントなどいただきたいなと思います。でね、ジンバルがないこう状態で歩くとやっぱこんな感じかなって気はするんですけど、まあ、思ったよりもやっぱり手ブレ補正効いてるのと、この持ち方が結構ローアングルで撮ってるんで、そのあたりがちょっと辛いかなというところですね。はい。で、まあちょっとやっぱり明るすぎるとやっぱこういう感じで白飛びしちゃいますね。で、表に出たというところで、こっから写真を撮っていこうかなと思いながらプラプラしたというところです。はい。で、こう画角が違うとだいぶ写真の印象が違うなと思って、同じ場所なんですけどちょっと撮ってみたので、ちょっとこれは綺麗に見えました。で、神宮前のあたりも撮ったりね。で、地面も結構ね綺麗に撮れるもんですね。で、まあこういうのを撮りながらですね、いろいろ遊んでいたという動画です。はい、ということでですね、本日の動画を見て、GH5 持て余してんなって思う方はチャンネル登録と、評価、あとご助言などいただければと思います。はい、それではまた。